はい、朝日さん、はい、こんにちは。こんにちは。またこいつ反応した。前回私朝日さんになりました。佐々木朝日です。じゃーん。めっちゃ似てない似てんの。なんかもうヒゲの主張がすごくすぎてなんかよくわかんないんだけど。あ、そうだね、はい、私がメイクしました。結構あの動画が好評でして。あ、そうなんだ。好評というか、まあ、似てたという声がいっぱいいました。あ、似てたね。動画にした方が似てるなって思った。そうそうそう、うん、で、はい、私思いました。うん、朝日を弟にできんじゃないかと。ん顔が似てたっていうことで、うん、もしかしたら俺に似るんじゃないか。確かにね、なんかそう寄せれたかなって感じがあったから、うん、そっかそっか、逆側に寄せるっていうか、ね、多分パーツが似てんだと思うから。うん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 。ちょっと手を加えれば。え、じゃあ私ヒゲが追加されるってこと？そうです。今日はあのペンシル1本で私にさせたいと思います。あーすごい似てきた。めっちゃ似てる。え、似てるよ。ということで、まずヒゲを描きます。早っ、もう。どういう感じのヒゲにしようか。リアルな感じがいい。いや、そんなレパートリー豊かにできるわけ。これ大変だわ。いや、絶対大変だと思う。地味すぎない、この作業。なんか、あ、いいねいいね。え、いいのこれ。いいねいいね。いいの。いいよ。なんか海苔くっついてる人みたいな、うん、おにぎり食べた後の人みたいになってる。もう似てる。自己満が激しくね。これで似てきた。あと顎ですね。顎ちっちゃいね。確かにね。ここでかく描きすぎたな。確かに、ヒロムの通りに行くと、うん、顎ちっちゃいんじゃなくて、ヒロムはそのヒゲが生えてんだよ。ヒゲの分長さが出てるってこと。顔の長さが。そう。ティッシュ黒く塗ってんのくっつけたらいいじゃん。しないというか分かんない。それなんか一応なんかあれなの、整えてんの。もちろん。あ、整えてんだ。整えてそれなんだ。整えなかったらあのゴリラになります。あ、もっとこうもう全部毛になっちゃいます。あの、なんだっけ、山田なんとか君みたいな感じになるんだ。もう半分ヒゲ真っ黒になっちゃいます。なんか別の男感出てる気がする。確かに似てねえ。別の男感。あれ、おかしいな。似るはずなんだけどな。ね、疲れた、やって。え？いや、私だったらちょっと楽してパウダーでちょっとささっといっちゃおう、うん、あ、じゃあ半分ちょっと楽バージョンやって。あ、いいねいいね。あ、そうだよ、先にそれ塗ってから。そうで、ちょっとなんだこの共同作業。あ、すごい似てきた。ヒゲ描くとさ、めっちゃ顔ちっちゃくね。これしかないんだよ。そんなとこまで。そうなんです、私のヒゲの特徴はここなんですよ。急にいっぱい出てきた、どうしようどうしよう。すごい、なんかさ、あ、似てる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 、インド感出てきたんだけど。いや、自分の笑った時に自分の顎がなさすぎて笑う。あの、似てる、このここ似てる、めっちゃ。どうですか、ほら。似てるな。似てる。あ、しかもなんかこうや、こういう方が似てる。あ、似てる似てる、ほら。あとはちょっと眉毛を太くして、うん、ここ結構重要だよ。そうなの、そこ難しい。ヒゲの感じはね、どうすればいいですか、眉毛は。このままペンシルでいっちゃっていいんですか。うわ、こう、うわ、こう、ちょっと。いや、朝日さんはさ、目離れてるじゃん、うん、俺と比べると。だから眉毛をもうちょっと近づけた。ここプラスした、うん、確かにね、こっちプラスした方が男感だね。こう広め取りすぎてもっと濃いと思う。通りすぎたと思うよ、なんか。確かに君を。あれ、おかしいな、濃すぎるな、パウダー。ちなみにこれ眉ペンシル、ね、言って、そういうの。色が濃すぎたんだよ。こっちの方が自然じゃない。あ、そう、全然、これ消して、失敗。どう考えてもどう考えてもおかしい。一瞬で戻った、ちっちゃっ、私の前に。あ、いいじゃんいいじゃん、うん、あ、いいんじゃない。
あ、全然こっちの方がいいよ、うん、こっちの方がいい、ね、うん、さっきの日通り越しじゃいいですよ。じゃあ反対側お願いします。やったし、これ見 てこれ見てお願い。やってちょ、前に打ってあげて、ん、打って、そうそうそう、俺笑うときこうなっちゃうの、こういう顔。あ、朝日さんはさ、あの、への字になるでしょ。うん、確かにへの字になる。こうなるでしょ。こう俺の場合はこうやって上がっちゃうの。ってそれ真似してる。じゃあ表情も真似してやる。あ、それいい。あと1年間出てきた。あ、いいですね、そのまま。で、あとちょっと分かった、俺一息な気がする。これやる前にまず下地からだったわ。なんか適当にこうやって塗っていけ。ちょ、めっちゃ時間かかる、これ変わらねえな。肌が綺麗すぎちゃって私。うぜ、めちゃめちゃ良くない。くすみ出した顔が。顔くすみ出した。はい、ということで完成しました。はい、佐々木あさひの音音です。ドン。あ、似てないこの感じ。どう、似てるよ。ほら、こうやって笑って。この笑い方めっちゃ似てる。表情すごいね。表情やっぱ似てんね。こっからのということで、今日はあのお洋服もご用意しました。あら、え、何、私に顔だけじゃなく全身コーデ。この帽子かぶりた、私。あ、そうだから、ニット帽も持ってきた。ある、あ、そうそうよ、だから髪型でやっぱさ、そう、今私の、私かまだ出ちゃってるから、うん、はい、同じ色のニット帽を開ける。この笑い方がそっくり。うっせえ。バカにしてるでしょ、その笑い方。黒パーカーも用意しました。あ、なるほどね。あ、はい、いいね、いいね。これ着てください。手元にしてそっくりです。笑ってばっか、さっきから。ちょっとこれフードこうやって被ってみて。被るの、フードをちょっと。完成やん、もうこれ。あとズボン。ちっちゃい俺来た。ちょっとあのサイズが小さいんで、ちょっと遠近法で前で。ちょっと同じ、はい、同じになった。ということで、めちゃめちゃ似てました。似たね。やっぱこれで、この笑い方だね。これが一番似てる。似てる。こうするとき、こうするときやって。あ、こうするときはまあまあ、うん、で笑ってる方がいいな。もうちょっとアップで見るか。アップで見ると全然似てないな。パパラパパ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 パ